はい、では続きましては、アカペラで可愛くてごめんを歌ってみたいと思います。今までもね、可愛くてごめんっていうのを何回か歌ったんですけれども、アカペラで歌うのは今日が初めてですね。この曲はね、私全然知らなかったんですね。でもね、教えてくださった方がいて、それまではね、私ももう一人でお出かけするのとか辛かったんですけれども、なんかこの曲を聴いてね、なんかちょっと目覚めたところがあってね、ぼっちだってね、一人だってね、日傘さしてね、日傘持ってお出かけしようって、幸せだもんっていうような歌詞があってね、だからいつも一人でお出かけするときに脳内にこれを流してたんですね。なんかそしたらこう結構テンションが上がってね、歌詞の内容もなんか面白いんですけどね、でもすごいね、いいこと言ってましたよね。なのでね、まあ自分を愛していこうっていう、でも周りにその痛いとかね言われてももう気にしないっていうか、そんなような曲なんですけれども、まあ、私は結構なんかこれも感性にハマってるなっていうふうに思ってね、結構好きになったんですね。なので今日はアカペラでね歌ってる人なんてほとんどいないのかもしれないんですけども、アカペラで歌ったらどんな感じになるかわかんないけど、歌詞もね聞き取りやすくていいかもしれないですよね。では、チューリッププリンセス版で可愛くてごめん。はい、取れてるね。可愛くてごめんってね。面白いね。私が私のことを愛して何が悪いの、嫉妬でしょうか、痛いだとか変わってるとか届きませんね、そのリプライ、大好きなお洋服、大好きなお化粧で、お決まりのハーフツインバイテン、お出かけしよう、日傘持って、帽子だって、幸せだもん。チュッ、可愛くてごめん。生まれてきちゃってごめん。チュッ、あざとくてごめん。気になっちゃうよね、ごめん。チュッ、可愛くてごめん。努力しちゃっててごめん。ぶりっ子でごめん、気になっちゃうよね、ざま。ちょっと遅れて歌詞違っちゃったかもしれないです。あなたはあなたのことだけどうぞ、私に干渉しないでください、ルイは友を呼ぶと言うけど届きませんね、その陰口、思い出すぞ、ブーツ、お気に入りのリュックで、靴下ない前髪くしで溶いた、お出かけしよう、軽い女、ふざけんな、重すぎる角、ちゅ、可愛くてごめん、この時代生きてごめん、ちゅ、目立っててごめん、意識しちゃうよね、ごめん。ちょっと可愛くてごめん。自分磨きしてごめん。ちょっとブリッコでごめん。トリコにしちゃってごめん。ムカついちゃうよね、ざま。趣味の違い、変わり者とバカにされても負けたくない、怖くはない。あんたらごとき、自分の味方は自分でいたい、一番大切にしてあげたい、理不尽な我慢はさせたくない、それが私。
可愛くてごめん、生まれてきちゃってごめん、ちゅあざとくてごめん、人生楽しんでごめん、ちゅ可愛くてごめん、努力しちゃっててごめん、ちゅ尊くてごめん、女子が高くてごめん、ムカついちゃうよねざまん、ありがとうございました。ちょっとなんか私テンポが遅くなっちゃって、歌詞がちょっと追いついていけなくて、途中ねいろいろ歌詞がちょっと変わっちゃったとこもあったと思うんですけれども、はい、なんとかね歌ってみましたね。可愛くてごめんをアラフォーの専業主婦、こんな専業主婦の私が歌ってみました。いかがだったでしょうか。痛かったかなね、届きませんね、そのリプライね。私が私をね愛して何が悪いんだっていうところでしたねなのでもうね好きなようにねやりたいと思います。皆さんもご自身を愛してくださいね。ではありがとうございました。ジュリープリンセスでした。